最初のセッション、こちらのお部屋では阿部文子さんでネットランチをアレクサで入力、文法マスプラスアップルペイプラスレイミズブンドルで決済というテーマでお話しいただきます。では阿部さん、よろしくお願いいたします。はい、はい、よろしくお願いします。とちょっと今日一つ目なんですけど、緊張してますが、よろしくお願いします。でタイトルはこちら、本日のセッション、ネットランチをアレクサで入力、ウーコマース、アップルペイ、ペイウィズグーグルで決済というタイトルで、やらせていただきます。はい、今日のハッシュタグはこちらです。ぜひこちらで、ツイート、Facebook に投稿してみてください。で今日の内容ですが、こちらの構成となっています。自己紹介をさせていただいて、会社の紹介、ネコランチについてのお話 と、そのランチのシステムの構成の話で、最後にまとめの話をしたいと思います。はい、私の自己紹介ですが、私、株式会社ネコの代表をやっております、阿部文人と言います。職種名としては、クリエイティブディレクター、兼エンジニアとして、日々、仕事しております。現在、秋田県秋田市に住んでまして、東京都生まれ36歳です。で2016年の10月に株式会社ネッコを創業しまして、現在2期目の会社になります。社員は6名になりまして、エンジニアが3名、デザイナー1名、ライターカメラマン、兼任が1名、で、私の1人で6人で会社をやっています。で、ネコ2匹と生活しています。で、業務としては、主にブランドデザイン、の制作の全体のディレクションをさせていただいたりとか、あとは、そのクライアントの企業の戦略、デザイン戦略とかを考えたりとか、サービスとかの UX、情報設定、UI デザインを担当しています。で登壇に関しては、ワードキャップ、実は2回目で、去年の京都の2017年ですね、そちらに1回だけ登壇したことがあります。あと、参加しているコミュニティは、ジョーズ UG とか、ストライプの、コミュニティとか、あとは制作したものとして今年2月にアレクサデーというイベントがあったんですが、そちらのウェブサイトとデザインを弊社で担当させていただきました。私の Facebook、Twitter、Instagram はこちらのアカウントでやってますので、もしよかったらフォローしてください。で会社のやってることとしては、先ほどちょっと話も出たんですが、ブランド作りを起点にして全般の広告とかデザイン、ロゴデザインもやりますし、お客さんもブランディング全体を担当させていただいて、ウェブサイト、ウェブシステム、システムの制作につなげるという業務を行っております。ロゴはこのような形で、木を上から見て根っこに見えるような、木の根っこという意味で根っこという会社名にしました。はい。では、突然関西に来ているんですけど、秋田に行ったことある人いらっしゃいますか、今。あ、3人。はい、ありがとうございます。きりたんぽ食べたことある人いますか。あ、結構食べたことある人です。半分ぐらいの方。日本地図で場所を返した。これわかりますね。これここです、秋田県。はい。飛行機で伊丹から1時間20分ぐらいで秋田から直通があるんで、来れます、ここまで。で、オフィスはこんな感じのちっちゃいビルで3階で出てるんですけど、もともと実は猫カフェだったっていう、まぁ、ちょっとこれは補足情報ですけど、はい、猫カフェがのだったオフィスを猫が借りたという感じです。はい、で、なんかオフィス借りた時は、本当に猫カフェだったんで、内装がひどくて、全部壁紙とか剥がして、みんなでこう漆喰を塗って壁を作ったりとか、そういうことをやってる会社です。疲れたら寝たりとか、マッサージチェア方で休んだりとか。で、出来上がりがこんな感じのお店になりました。こんな感じで仕事してます。こんな感じですね。はい。で、ちょっと問題に入っていきます。で、あのオフィスですごく大きなキッチンがあるので、自分たちでランチを作ってるんですよ、僕たち。当番制なんですけど、こんな感じのルールにしてて、デザイナーとペアで、デザイナーペアとかエンジニアペアとかで、それぞれ2人組で、ランチの担当をして、で担当になった人が食材を購入して、でその購入した食材の費用を会社が払うっていうルールですね。で大体今週1回ぐらい自分の番が回ってきて、で1食300円は、まあ、みんな払いましょうっていうルールにしてやってます。こんな感じです。みんなで作って、ランチを並べて、こういうのを作ったり、私パスタ担当なんですけど、
感じでちゃんと写真を撮ったりしてます。生姜焼きとか、何て言うんですか、こういう炊き込みご飯とか作ったりとか、パスタ作ったりとか、サラダ作ったりとか、本当に日々こんな感じで毎日毎日ランチをみんなで作って、まあ、一緒に食べるということをやってます。こんな感じですね。アルバイトの子供が子がいればアルバイトの子も一緒に食べたりとか、でゲストで付き合いのある会社さんのエンジニアが来て一緒に食べたりとか、そういうことをしています。ではここで名言、映画のサマーウォーズ有名ですね。一番いけないのはお腹が空いてることと、まあ、一人でいることなので、まあ、僕らは毎日毎日一緒にランチを食べたいなと思って自分たちでじゃあ作ろうというのを自分たちで決めて、ランチを作って食べてます。ですが、本当楽しいですよ。食べたり料理作ったりするのすごい楽しいですけど、実は小銭管理してまして、今一人も300円をこの箱に入れて、毎食毎食お金をここに入れるっていう、本当に小銭を入れるのは本当に面倒で大変で、島には忘れる人もいて全然払ってない人いるんですよ。これ僕なんですけど、はい、であとこのお金を入れて食材を買った人はレシートに自分の名前を書いてここに入れておいてもらって、でそれを後で僕が月でまとめてその人にこう、食材費を振り込むっていう経費精算をしてるんですけど、もうその経理コストが大きすぎてちょっと手間すぎるんで、でこれをネコランチをウェブ上で簡単に決済できないかなと思って考えたのがネコランチのシステムですね。これを作ってみようということで考えました。要件整理しました。レシピを登録して担当者を登録できるようにして、で300円1食を決済できるようにして、かつ、その、システムにアクセスした時には例えば5日のランチも10日のランチも20日のランチも一緒にもうまとめて買いたいという要望もあると思うので、複数日のランチを購入できるようにっていうのを考えました。まあ、これで簡単に言うと、まあ、EC サイトだよねっていうふうに思いつきまして、なんかこれでできそう。ストライプと、カート、ワードプレスをカート化するコマンスと、決済するストライプと、ワードプレスがあればできそうだなと思いました。で、どういうページが必要かなと思ったら、レシピの一覧と、まあ、カートを決済できる仕組みがあれば、なんか作れそうだなと思って、本当簡単だなと。で、こんな感じでシステム構成図を考えてみました。こんな感じです。あ、写真撮っても大丈夫ですよ。はい。で、バックエンドとしては AWS を使って、その上に、Amazon マシンメーション網元を載せてしまって、で、網元の中にWooCommerceがセットになっている、AMI もあるので、もうそれを入れてしまって、本当に一気にWooCommerceが入ったWordPressを起動まで、本当に瞬時にやりました。で、ワードプレスでは、担当、当番の担当の人の管理とか、あとその人がいつ作る日なのかっていうのを登録できるようにして、で、カートのプラグインのウーコマースではレシピを登録できるようにしたりとか、あとその EC なので、決済の機能がウーコマースにあるので、それと、決済システムのストライプ、のプラグインを入れまして、ストライプで決済できるようにしたらいいんじゃないかなと思って、こういう構成をしています。で、今日の話で後で出てくるんですけど、まあ、音声でなんかこうレシピ登録とかできたらいいなって思っていたので、まあ、こういう仕組みかなっていうのを考えて、こういうシステム構成になってます。これ本当に作ってみました。レシピ一覧、まあ、こんな感じかなと思って、カレンダーに、まあ、写真がこう並んでて、そのレシピの名前と、作る人のアイコンが出てればいいかなと思って、カレンダーのページこういう感じで、まあ、ちょっと本当にテストなんですけど作ってみて、でその商品も、まあ、ウーコマースに入れば商品登録ができるので、それをレシピに置き換えて、商品としてウーコマースで設定してみると、表側でカレンダーの表示でこのように出ます。でウーコマースの中で、カスタムフィールドで日付と担当者フィールドを作ったので、あと写真は本当にアンキャッチ登録でカレンダーに出るようにしました。でカートですね、カートに入れるとこんな感じで本当に EC と同じ感じでカートにレシピが入っていって、決済できるという仕組みになります。
でちょっと決済の方法はちょっと簡単にまとめたんですけど、ストライプで、アカウントを作ってあげて、で、ウコマースのプラグインを設定してあげて、で、ストライプにあるペイメントリクエストボタンというのをオンにしてあげるっていう作業が必要です。あともう一つは、ストライプ側の方のダッシュボードに行って、Apple Pay のドメイン、何のドメインを使って Apple Pay で決済するかっていうのをストライプ側で設定してあげると、使えるようになります。本当にこれだけなので、かなり簡単に、クレジットカードとか Apple Pay、Google の決済が導入できます。これ、ウコマースはですね、本当にこのボタン、ペイメントリクエストボタンにチェックを入れるだけで、決済ができるようになります。で、これ、ストライプの方の画面なんですけど、この支払いのところの Apple Pay っていう項目があるので、ここに行って、どのドメインで、決済を Apple Pay でやるかっていうのを入れるだけですね。結構簡単です。で、それを導入すると、スマホで、iPhone でアクセスすると、購入画面に行くと、この Apple Pay っていうボタンが出てきます。本当にその、設定するだけでボタンが自動で出るようになってます。ウコマースは。で、自分で、iPhone に登録して、その情報で決済ができる。で、Google の方もそうですね、設定すると、このような、ボタンになりますので、このまま決済するだけっていう形になりますね。ちょっとちょっと簡単な Apple Pay の動画を出てきたので、どれぐらい簡単に決済できるか見ていただくと、こんな感じでカートにレシピを追加して、で右下にこう商品が複数増えてくると思うんですけど、でカートの決済の方に飛んでいって、何日の方かなっていうのが入ってて、Apple Pay のボタンが出てくるので、このボタンを押すと。登録してある情報が出てきて、指紋認証ですぐ購入できるっていうのを作りました。はい、これで決済が完了です。支払い終了。はい、こんな感じで EC ですぐ指紋認証で決済できるというのを作りました。で、このシステムをちょっと簡単にも作れたんですけど、お気づきの通り、レシピを入れるのは結構大変なんですよ。いちいちこうログインして、このレシピを何日自分の担当でこの料理をこの日に入れようみたいなのを考えたり、画像登録したりとか、結構手間なんで、これちょっと意味ないなっていうのにすごい気づいて、これまずいと思って、ここから出てくるんですけど、アレクサに話しかけて、声でレシピ登録できたら簡単になるんじゃないかなと思って、アレクサの入力をちょっと作ってみようかなと思いました。はい、ではここでアレクサ持ってる方いらっしゃいますか？16人、ありがとうございます。結構少ないですね。はい、でこれをうちのエンジニアがですね作ってみました。でまずはちょっとすぐできなかったんで、まず呼び出すのをまず作ってみたんですよ。ちょっとこんな感じでレシピを何月何日に何のレシピがあるかっていうのを話しかけると教えてくれるっていうスキルです。ちょっとこれ動画なんですか？ね、このランチの2月6日を教えて。肉じゃがです。アレクサ、ね、このランチの2月9日を教えて。麻婆豆腐です。アレクサ、ね、このランチの2月15日を教えて。親子です。はい、こんな感じでこう、聞くとその日のレシピを教えてくれるっていうアレクサスキルですね、を作りました。で、次に、レシピを登録するアレクサスキルが実は昨日完成しまして、こんな感じです。これもちょっとデモ動画を撮ってもらったので、アレクサ、ね、このランチで6月11日に森下の麻婆豆腐を追加。2018年6月11日に森下が作る麻婆豆腐を追加しました。アレクサ、ね、このランチで阿部の和風パスタを明日に追加。失敗しました。アレクサ、ね、このランチで阿部の和風パスタを明日に追加。
2018年6月2日に阿部が作る和風スパゲティを追加しましたっていう感じで、今のように話しかけると、レシピを登録してかつ日付と担当者を登録するっていうように見えたんですけど、実はこれちゃんとワードプレスにまだ入っていってなくて、ちょっとこれを開発中です。本来であれば対話形式で、今のスキルを作りたいなと思ってまして、例えば、レシピを追加したいっていうとアレクサが起動して、じゃあタイトルを教えてください、じゃあタイトルはレシピ名がこれですっていうところから、じゃあ誰が担当ですかってアレクサに聞いてもらって、担当者はこれですっていうふうにやらないと、実はネタはちゃんと入っていかなくて、今ちょっと認識がうまくいってない状況です。すいません。はい。ではちょっとまとめていきたいと思います。まずやったことなんですけど、ちょっと箇条書きにしていました。こんな感じで皆さんを辿ってもらうと、今日の仕組み作れるので、ぜひやってみてください。まず AWS に網元を設定して、WordPress、WooCommerce を、サーバーにインストールしました。で、その後に、カートのプラグイン、WooCommerce を使って商品ですね、レシピの設定を行いました。で、その後に表側の、実装をしまして、カレンダー形式でレシピを表示してあげるっていうことを、行いました。で、その後に決済の仕組みですね、ストライプのアカウントを開設をしまして、で、自分たちで、持っている口座を紐付けて、お金が入ってくるように設定して、決済の設定ですねをしてあげると、ストライプの方 で、その後で Apple Pay と PayWith Google の決済の設定を WordPress の方でも行って、最後に Alexa ですね。これは Alexa スキルの方をちょっと見ていただくとできるかなと思うんですけど、 Alexa でレシピの呼び出しと登録の作成をちょっと途中なんですが、ここまでをやりました。で、システムはこんな感じですね。で、あと、できてないのが、レシピの追加の通知とか、前日に何人食べるとか、そういう人数の調整がなかなかできてないので、その辺を前日に、何人分を作らなきゃいけないっていうのを担当者に知らせたいなと思うので、その辺の通知をスラックに上げられるようにしたいなっていうのを次考えてます。で、今後やりたいこと、今回のシステムでなんかいろいろできそうだなって少し思っていて、AWS のラムダというものを使って人数を読み取ってスラックに通知をするようなことを作ったりとか、あとはやはり画像の登録がかなり面倒なので、この辺をちょっと自動で何か引っ張ってきたり解析したりして、そのレシピ名に紐づいた画像を自動で登録できるようにできたら楽なんじゃないかなとか、あとは先ほど言ってた対話形式ですね、アレクサにレシピを登録するときにレシピ名とか担当者とか日付を対話形式で登録できたらいいんじゃないかなっていうのを考えてます。あとは、メンバーの好き嫌いに対応したりとか、あと投票ですね、今まで作ったメンバーのこれが美味しかったとかっていうのを投票して、と食べられた、その要望を受け付けて、担当者が、レシピ登録したりとか、あとは、作ったレシピを撮影しているので、その撮影した写真を日記みたいな形で自動でアップロードして、システムにこうギャラリーみたいなものを作れたらいいんじゃないかなとか、あとは食材によって料金を変動させて購入してもらったりとか、いろいろできたらいいのかなと考えてます。で、システムを作ってみていろいろ気づいたことがやっぱりあって、運用ですね、やっぱりシステム作ってみて実際運用してみたら結構面倒、入力が面倒だったり、あとは、何でしょう、お金の処理ですね。実はこれ運用まだできてなくて、やっぱり手間が多すぎて、まだできてないんですよね。入力の手間をまだ省けてないので、実際入力してまで決済するっていうシステムになってないっていう状態です、実は。はい、であと、みんなですごい食べるのは楽しいので続けたいなと思ってます。あと人と一緒にペアなんて作るのとかはすごくいいなと思っていて、一番始めた時は一人で作ってたんですけど、最近はペアで作るようにしてて、二人で作業したりしてます。で、あと写真をですね、毎回一眼レフで撮って、Facebook ページとかに投稿してたら、その写真がすごい綺麗だということで、写真をどうやって綺麗なものを撮ったらいいかっていうのを、コンサルティングしてほしいということ
ことで仕事につながったりとかということがありました。はい、で最後にまあ皆さんにぜひ考えてほしいんですけど、今回のシステムってなんかいろんなものに応用できそうだなと思っていて、例えば私が考えているのは音声でウェブサイト更新できないかなと思っていて、例えばブログを更新するときにワードプレスにログインして投稿って結構大変な人とかいると思うんですね、詳しくない人とか。なんでその人にアレクサに向かってブログ更新したいっていうふうに話しかけて、でタイトルはこれです、内容はこれですっていうのをワード喋ってもらって、でブログが更新される。もちろんパブリッシュは別で後でやってもいいんですけど、下書きぐらいできるものが作れるんじゃないかなとか思ってます。で音声の情報がワードプレスに登録できるっていうことが分かったので、まあ、これも使いようだなと思っていて、自分で言ったことをどう登録するか、で登録した情報を音声で引っ張るっていうこともレシピを呼び出したことができたので、ワードプレスに入っているテキスト情報を音声で返すっていうことができるので、これは何か応用できるんじゃないかなと思ってます。例えばなんか予約システムとか、まあ、僕ら作っているものはなんかお弁当屋さんとかに使ったりとか、なんかできないかなと思ってます。ぜひ皆さん音声使ってワードプレスの音声とキャッシュレスですね、これです、すみません、ワードプレスとキャッシュレスの決済と音声入力で音声の登録と音声の呼び出しですねを使って何かプロダクトをぜひ皆さんに考えていただきたいなと思ってます。最後にちょっとだけおまけです。これは弊社のデザイン作ってるんで、デザインを考えてみたんですよね、ネコランチ。この話でロゴを作ってみたんですよ。結構可愛くないですか、お皿が重なってる感じなんですけど、いっぱい複数人で食べるけど、こんな感じでビジュアルを載せて、なんかサイトとか作れそうだなみたいな、こんな感じで、なんかいい感じ、めっちゃいい感じ、すげえいい感じ。でもなんかこの皿重なってるのなんか見たことあるなと思ったんですよ、僕。某有名、某有名回転寿司屋さんのロゴにもそっくりなら絶対使えないなと思って。諦めました、この動画は。はい、では、ちょっと早いんですけど、ランチを皆さんでぜひ自分たちも一緒に作ったりとかメンバーで食べていただきたいなと思います。ご清聴ありがとうございました。更新からぜひ話しかけてください。はい、阿部さんありがとうございます。まあ、一応この枠まだお時間もありますので、アレクサということでいうとこのワードキャンプでもかなり特徴的なセッションですので、もし何か皆さんが聞いてみたいことなどあればという感じでちょっと質疑をこう伺えればと思うんですが、何かある方ぜひ手を挙げてお知らせいただけますでしょうか。あ、じゃあシステムに関して聞きたいんですけども、日本でApple Pay、なんだろう、プロセッサーとして使えるのは、今のところ、ステイプだけですね。プロセッサー、プロセッサーとして使えるのは、ストライプだけですか。なんか他のシステムありますか。他のものでも、ストライプなんて使える。コマースの仕組みなんで、手数料面で何が一番手数料の少ないとか、やっぱりプロセッシングすると、決算すると、決済すると、まあ、取られるんですね。でストライプと他のシステムと比べると、まあ、つまりどうしてストライプを選んだのかっていうのを伺いました。ストライプを使った理由としては、はい、ストライプを使った理由としては、実はストライプって審査がほとんどなくて、すぐにそのクレジットカードを利用できる、審査を通してくれるっていうメリットがあってストライプを導入しました。それ以外だと法人、会社ですと審査が厳しいので、クレジットカード決済の審査が下りなくて、Apple Pay とか Google Pay の、決済が導入できないというのがあったので、ストライプを導入しました。
審査が簡単っていうことですね。はい。はい。はい。ありがとうございます。他にご質問ある方、ぜひこの機会に。ぜひ何かあれば何でも。せっかく秋田さん来ていただいてますので、アレクサについて含めて。あ、はい、ぜひ。例えばランチの中で人気があったものとか、はい、不人気なものとかあると思うんですけど、はい、アレクサそういう投票とか、はい、投票スキル多分作れると思いますね。例えば僕たち作った後に写真を撮ってるので、それをすぐ当日に登録してあげて、みんなにそれを例えば今日作ったのをなんかスラックとかで配信したりして、いいねとかリアクションを取って、その数を投票を取得して、それでランキングを出そうかなっていうのを考えました。はい、アレクサで、はい、美味しかったとか言えばいいですか。そうですね、行ったりとかも可能だと思います。はい、あとランキングを教えてとかっていうと、10個ぐらいこう美味しかったランキング言ってくれるとか、はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。他にもいかがでしょうか。ぜひ何でも聞いてください。なんか多分この期間を逃すと、このワードキャンプ内でアレクサについて質問できるチャンスはもうなくなってくるのではないかと。ランチの仕組みはい、をパッケージ化ってしていくロープになります。やりたいなと実は思ってます。なんかこういうシステムを使って、なんかこう SaaS にしちゃって、これを使えるような感じにしたら面白いかなとは思ってます。ただまだ具体的には分かりたいです。高齢者向けの配食とか、はい、そうですね、学校給食とか、はい、社内食堂とか、はい、結構パッケージにしていったら、はい、いろいろ夢がありそうな、そうですね、辛い道もありそうだな、辛い道もありそうですけど、面白そうだなって今社内でも出てて、特に昼食、今出てた昼食に関しては結構面白そうかなと思ってますね。はい、じゃあ来年くらいのワードキャンプでとか、ぜひ学校導入事例の箱をありがとうございます。ありがとうございます。はい、去年の実行委員長から軽いプレッシャーが入りましたけれども、他にはいかがでしょうか。アレクサ、多分これからどんどんね、スキルも増えていって、使いたいって思うシーンが増えてくるのかなと思って、何か漠然とでも、こういうことどうされてるのか、あれば、せっかく時間あるので、ぜひぜひ、結構アレクサ、スキル簡単なんで、挑戦していただきたいなと思います。そうですね、はい、私もラムダで、元日から3日間で1個スキル作ったりしてましたので、はいはいはい、できるって結構簡単にできますね。はい、ので、ちなみにこの中でアレクサスキルすでに作ってみた、公開してるかどうか別にして作ってみたことがあるっていう方はどれぐらいいらっしゃるんでしょうか。目標ですね。はい、作ってみたいなって思ってる方どれぐらいいらっしゃる。あ、興味ある皆さんある方ある方結構いらっしゃいますね。ありがとうございます。なかなかこのワードプレスとの連携は前回のワードキャンプでも話ちょっとありました。LP で少し遊ぶ、LP で少しお話が出ましたけど、どんどんこういうものを広がっていくのかなと思いますので、もしこの後でいろんなセッションを踏まえて、また聞きたいなって思われることが出てきたりした際には、阿部さんを懇親会で捕まえていただきまして、お話を聞いていただけたらと思います。では、改めまして阿部さん、セッションありがとうございました。ありがとうございました。